2月24日木曜日の全国の天気をお伝えします。冬型の気圧配置はゆっくりと緩んでいきそうです。山陰や近畿北部、午後になると天気は回復し、日差しのチャンスもありそうです。北陸から北日本にかけては日本海側を中心に雪雲が流れ込み、北海道では一時的にまだ雪の強まる可能性があります。積雪が多くなっている地域では屋根からの落雪など雪による災害の発生に十分にご注意ください。沖縄は雲が多くすっきりしないお天気です。その他太平洋側では日差しが届きますが、空気の冷たい一日となりそうです。防寒が欠かせません。詳しい情報はお天気アプリウェザーニュースからも見ることができますので、ぜひご覧ください。